左肩だけ起きてくると、これは心臓の影響があるかもしれない。心臓が原因かどうか見極める方法があって、はい、生体復活、院長の理学療法士の松田啓太です。ご覧の滝、ありがとうございます。このチャンネルでは3年以上の腰痛、膝の痛み、肩の痛みに対して根本的解決していくための動画になっています。もしあなたが3件以上の病院、整骨院、整体に通っても痛みが改善していない、もしくは痛み止め、湿布で痛みをごまかしている、そんな人であればぜひこの動画を見てみてください。松田さん、あいよ、首が左側だけ痛くて、首ここそうですね、なんか両方ならわかるんですけど、この左側なんでみたいな、左肩だけね。だから両方やったらあれだけど、なんか左肩したっけ、姿勢かなとかね、やったりしますけど、違います。あの急に動いたりとかするとよく起きるのは、この左肩の首の痛みとか肩こりみたいなやつ出てくるんですよ。でこれは左肩だけ、右肩だけももちろんあるんですけど、左肩だけ起きてくると、これは心臓の影響があるかもしれない。怖い話ですね。あ、本当にありがとうございました、撮影今までっていう、そこまでひどいわけじゃないけど、これ結構あるんですよ。で、何かっていうと、内臓体制反射って言って、いわゆる内臓の状況が体制、いわゆる体の方に出てきますよっていう反射があるんですよ。で、心臓の場合、どこにこれがあるのかっていうと、手の部分だったりとか、この肩の部分とかに来たりします。で、これが心臓って左側になるじゃないですか。左側の肩と左側の腕とかに出てきたりします。逆に右肩右肩でまた別であるんですけど、左肩のだけであれば心臓に負荷かかる。で、私の患者さんとかだとペースメーカー入ってるとか、心疾患がある、あと高血圧があったりとかって人もいるし、あとは、若い若年層の方とかであれば、急に、動いたように運動して心臓の負荷が上がったりとかして、なんか肩が一人だけとかっていうのはあったりするから。結構慢性的な方いらっしゃるんですよね。もう40代、50代とかでっていう方であれば、これ本当に重く考える必要ないんですけど、もしかしたら内臓に負担かかってるかもしれなくってなるっていう可能性ありますと。で、結構もう1年以上左肩だけ硬いとか痛いとかってことだったりとか、3ヶ月以上とかであれば、結構こう内臓の方に治療しないといけないかなっていう時はあったりしますね。なんで、今日はちょっと少しだけ内臓体制反射の、心臓のところの話、もう含めてちょっとしていきましょう。鑑別方法だったりとか、そこからの治療方法だったりとか、自分でできる方法とかもあるので、そこちょっと紹介していこうかなと思いますけど、そんな感じですか？お願いします。わかりました。ということで、今日はね、左肩が痛い方、もしかしたら心臓から来てるかもしれないってところをね、紹介したいと思いますし、自分でできる心臓から来てるのかっていう鑑別方法をやりたいと思いますので、ぜひ最後見てみてください。はい、ということで、心臓に関してですね、で、やっていくんですけど、心臓ってそもそもどこにありますかってことなんですけど、この、3番目、肋骨の3番目ありますね。3番目から大体7番目ぐらいまでの間に、力こぶ部分ぐらいでぐっと、こんな風に腕ぐらいのでかさであります。真ん中寄りのこともあれば、若干左にあるということもありますけども、大体この辺りにありますね。若干左寄りぐらい。で、この心臓がですね、負荷がかかってくると、言った通り内臓体制反射でこのようにギューッと引っ張っちゃって左肩が痛いとかってよく起きてきます。で、心臓が実際に原因なのかって言われたら筋肉が原因だったりとかってこともあるし、いろんな原因があるんですけど、心臓が原因かどうか見極める方法があって、これ何かって言ったら、上から3つ目、どこみたいな。これはですね、肋骨の3番目のことを言ってます。肋骨は1個目、鎖骨の下に1個目。で、2個目がここにあって、3個目がありますね。で、この3個目の上下があります。この付け根、胸骨っていうのがありますけど、この付け根のところをギュッと押した時に痛みがあるとかってことであれば、ちょっと心臓から来てる可能性はあるかな。逆にここ押さえても痛みが出てこないとか、あんまりひどい痛みではないっていう場合とかであれば、ちょっと筋肉から来てたりとか、違う原因から来てる可能性があると。で、これ治療もできますから、自分でね、そこもやってもらっていいです。で、まず鎖骨がありますね。鎖骨があって、その1個下に第一肋骨があります。で、第一肋骨って言ってね、ここのとこの下に第一と第二の間、第二と第三の間に、ここにくぼみがありますね。くぼみ、鎖骨がくぼみがあります。で、3番目のところですね、この3番目のくぼみのところをギュッと押してみたときに痛い。何かこう、痛いはもちろんそうですけども、押した時になんか違和感がある。心臓のあたりになんかグッとくる感じがあるとか、背中の後ろまでなんかツーンと引っ張るような痛さがあったりとか。ってことであれば、これは少し内臓の方が負担がかかっている可能性もあるかなと思います。ただ、
肋骨の間に筋肉もありますから、そこが純粋に凝っててってこともありえません。ただ、この部分が押した時に、内臓と繋がってる反射のポイントでもありますから、ここを押さえた時に、逆に言うと、心臓のあたり、まあ、この肩の痛みが楽になってきたりとか、あとは、やった後に呼吸が吸いやすくなったりとか、肩の動きが楽になったりとか、首の動きが楽になってくるということであれば、こう内臓、心臓の方に何か負荷がしてしまっててっていう状態はあるかもしれない。ただ、内臓に負荷が来てるから、すぐにこう、ちょっと調子が悪くなってくる、全身症状が出てくるっていうわけじゃなくって、ここに負担来てるんだな、心臓に負担来てるんだなってことを理解してもらうだけで全然大丈夫かなと思います。で、自分でもね、これ治療できるんですけど、この3番目のところをこういうふうに横、肋骨と肋骨の間のところをこう、マッサージしてあげる。マッサージ。自分でね。で、マッサージをしてあげると、どうなるかっていうと、結構肩上げやすくなったりとか、首を動かしやすくなったりとか、あと、人によっては、なんか呼吸がしやすくなったってことは絶対ありますね。なんで、もしね、この肩のところだったりとか、硬い場合、痛い場合とかであれば、この心臓ってとこも、今みたいに鑑別してったりとか、治療的評価って言うけど、治療を軽くやってみて楽になるんであれば、あ、ここが原因だったねっていうこともできますので、ぜひね、皆さんここの部分狙ってみて、心臓が原因なのかなとかっていうのも、ちょっと頭の中で考えてみてもいいかなと思います。ただ、さっきも言った通り、大げさに考えることなくって、ちょっと心臓に負荷が来るだけとか、急に運動してとかっていうレベルで、こう、なり得たりとかもするし、ただ、慢性的にずっと出てる場合とかであれば、心臓に負荷がかかってしまっているような状態もありますので、ぜひね、気になった方で分からなかったら、ぜひね、接点負荷って全国でやってますので、概要の方に店舗の情報を貼っておきますから、そっちの方にまず行ってみて、無料の紹介、体験やってみてください。で、ただね、心臓に負荷がかかりやすいのって、こういう猫背の姿勢になったりとか、上肢だったりとか、あとはね、痛みがこう出てしまったりとかすると、自律神経過敏になってしまって、これ自律神経とか内臓にも関わってきますから、そこから自律神経から内臓過敏になって内臓の痛みがあったりとか、腰痛があったりとか、ね、関わってきますので、しっかりね、この痛みを治していくってことから、この内臓を良くするってこともできますから、ぜひね、気になった方は店舗の方に問い合わせしてみてもらって、痛みを改善するってことをやってみてください。電話、もしくは LINE だったりとかで問い合わせしていただいて、予約できますので、ぜひね、そちらの方も、活用してみてください。ということで、今日はね、内臓の話をね、ちょっとさせてもらいましたけど、まあ、左の方だけとか、右の方ももちろんありますけども、左の方だけとか、左の首こりがあるとかってことであれば、ぜひね、この内臓の方も疑ってみる。もちろんそれ以外にも手が影響だったりとか、いろんなものもありますけども、ぜひね、この内臓っていう違う視点で見てみるだけで、痛みの改善する可能性高いですから、ぜひね、そちらの方もアプローチしてやってみてください。はい、ということで、今日はここで終わっていきたいと思います。今日の話よかったら、ぜひチャンネル登録してもらって、見直すようにしてみてください。あとですね、高評価とコメントいただけるとすごく励みになりますので、ぜひそちらの方も書いていただければよろしいと思います。ぜひね、書いてみてください。はい、ということで、今日はここで終わっていきたいと思います。ぜひね、改善したいということであれば、店舗の方に、接点復活の方にぜひね、問い合わせしてみてください。では、今日はここで終わっていきましょう。今日も動画を見ていただき、どうもありがとうございました。また見てください。キョウさん。はいよ。3本目と4本目の間じゃなきゃ絶対ダメ。左側の。まあ、実際は3番目と2番目の間とかでも、あったりしますけど、一応そこって書いてありますね。はい。1本目がめちゃめちゃ見つけづらくて。あ、1本目は、鎖骨の真下にある、真裏にあるんで、結構触りにくいんですよ。だから、鎖骨の下になんかポコってある骨が1番目なんですけど、触りにくかったりすれば、まあそのまま行くと2番目かなとか、1番目かな。そんなイメージぐらいで構いません。うん。なんで、まあ大体まずこれかなっていうところで狙ってもらって、全然いいかなと思います。ありがとうございます。はい。まあ、この2本目か3番目かですごい違うかって言ったら、まあ、ちょっと自律神経の関係上全然違うっていう点にはなってるけど、まあ大体このあたりが痛くなってるってことが多いかなと思いますんで、まあ大体3番目のとこ押さえてもらって、痛みがあるとか、なんかちょっと気持ち悪いなとか、だったりとか、ツーンとする感じがあれば、ちょっと心臓かなとかっていうふうに考えてみてもいいかなと思いますね。ありがとうございます。はい。ということで、心臓チェック。なんか、歪みかなとかも思ったんですね。よく言うじゃないですか、体の歪みがあるから。ああ、はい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 。それの場合もあるんですか？歪みも、なきにしもあらずかな。歪みというか、あれは側弯って言って、こうねじれが入ってるパターン。大体ねじれは左に骨盤がこうねじれて、右側にこう胸椎が入って、肩が後ろに、左肩がこう入って、首がこうなってる。こんな状態が結構多くて。まあ、これもあることによって、左の心臓の部分をこうギュッと広げているような状態。こんな風になっているので。もあり得はするかなって気はしますね。側弯とか、そういう歪みとかもあり得なくはない。側弯はあれですね。また別の動画出してるんで。
そうですね。そこに関しては別の動画でまた出てますから、ぜひね、概要欄の方にも貼っておきますので、ぜひそちらの方もぜひチェックしてみてください。ありがとうございます。大丈夫？はい、OK です。ありがとうございます。